欢迎来到 C8G， 我是东京的主持人杨子。现在我们来到了东京的代官山，代官山呢是杨子最喜欢的一个地方了，因为这边是比较怎么说呢，我觉得在东京里面是非常的时尚，但是呢它又不是很做作的那种感觉，非常的休闲，但是呢又不是很 low， 那所以我觉得非常适合我们这些年代的朋友们过来逛街。那在这里呢在我背后可以看到这家店，就是在日本非常著名的一个模特梨花小姐的一家店，在这里每天每天有很多人排队过来逛街买东西哦，所以我觉得来代官山的女孩子们绝对不能错过这里。めっちゃ合ってますね。合わせてくるんです。昨日電話して。いえいえ。たまたまです。めっちゃ仲良しじゃないですか。じゃあ一人ずつ今日のコーデのポイントはいいですか。スカートです。スカート。はい。めっちゃ可愛いですね。これどこのですか。これはウィゴーです。あ、ウィゴー。お手頃ですね。そうですね。いいね、いいね。可愛いな。だって結構好きなブランドっていうのはそういう古着系が。そうですね。多いんですね。古着系ちょっと大人っぽいおしゃれな感じが、なるほどね。じゃあ迷彩なんか野球っぽい感じめっちゃ可愛いです。靴、あ、靴じゃあアディダス、はい、ナイキよりアディダス食べてた。そうですね、いいですね。アディダスとかプーマとか。あー、いいですね。ちょっと仕事は違う。なるほど。じゃあこの夏挑戦してみたいアイテムを一つ。タトゥーチョーカーみたいな。ああ、かわいい。あれに下何合わせたいですか。もうなんかカラフルなタトゥーチョーカーに、うん、真っ黒なワンピースか。ああ、かわいい。ちょっと変えてみます。あ、そうですね。はい。夏楽しんでください。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。